独裁キャラマンドットコム湯浅です。奥宮俊介さんです。よろしくお願いします。お疲れ様です。ありがとうございます。いやすごい眺めです。すごいですね。これはモンブラン。モンブランモンブランです。ウルトラトレイル UTMB がですね、今週末に開催される、はい、今日が水曜日ですので、明日明後日ということになりますね。はい、いよいよ、ね、始まりますけれども、はい、奥野目さん今回3回目の UTMB ですよね。3度目の正直2012年かな、はい、そうですね、1回目で、はい、去年15年が2回目のチャレンジ、はい、で今回ということです、はい、私思い出すのは、ね、去年ハセツネで優勝された時に、はいはい、念願の優勝かなって次は心置きなく UTMB というふうにおっしゃったのを覚えてるんですけれども、まはい、その後は順調に今日も迎え、明日迎えられそうですか。ですね、まあまあ、やっぱりいろんなトラブル練習中だったりはしたんですけど、はい、でも5月6月、まあ、しっかり走り込み、うん、できたし、はい、あとまあ定期的にスピード練習なんかも組めているので、うん、まあ、体としてはいい状態で持ってこれたかなというふうに思ってます。こうUTMB やっぱりそうは言ってもこう雰囲気がね、こうハセツネともまた他の、はい、海外とかそういう海外のレースとも比べてもちょっとテンションの高さとか、はい、独特のものありますけれども、そういうのはもうすっかりもう慣れた感じですか。そうですね、まあやっぱハセツネだと、はい、なんか絶対優勝しなきゃみたいな、そうですね、周りの目が特に、ね、ありますけど、まあ UTMB はまあまあ、もちろん上位入賞しなきゃいけないんですけど、まあ、そういった意味では変なプレッシャーはないので、うん、まあ、リラックスして楽しめるかなというふうに思ってます、うんうん、確か、まあ、去年は途中でちょっとリタイア、まあまあ先々、ね、そのシーズンの後のことを考えてということだったと思うんですけども、はい、1回目の時は確か完走40時間かけてくらいでしたよね。トコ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 。そうするとまあコースは全部ご存知、そうですね、はい、まあ、楽しみっていうとちょっと語弊あるのかもしれませんけど、はい、そういうことを思い出してみて、今日明日明後日始まる、はい、UTMB で何かこう見たい風景とか、はい、あるいは何か そんなのんきじゃないのかもしれませんけど、何かこう楽しみにしてることとかありますか。やっぱそうですね、まあ、少しでも上位の選手に、はい、まあ、戦う打っていうのが楽しみ、うんうん、やっぱまあ、40時間かけてゴールするっていうのも一つ有意義なことではあるんですけど、うん、やっぱ世界中から強い選手が集まってくるんで、うんうん、まあまあ、なんとか、うん、少しでも上位の選手と争う、うん、得る状況を作って、うん、その争いっていうのを楽しめればなっていうふうには思ってます。久留米さんはアイガーとかも、ね、出てらっしゃって、はい、まあ、海外他にもいろいろ出てらっしゃって、アメリカの、まあ、ちょっとさかのぼってウエスタンセスとかもあるんですけれども、はい、この UTMB に関しては、まあ、なんかそういうこれまでのいろんな国内外の経験を通してみても、ちょっと他とは違う要素っていうと どんなことを感じになりますか。まあまあ、やっぱり、まあ、アイガーもそうなんですけど、はい、まあ、UTMB は特に登り出したらずっと登って、はい、下り出したらずっと下ってっていう、はい、長い、その山の、まあ、大きさっていうか、うん、それがやっぱり一番、まあ、国内に比べて一番違うかなと思います、うんうんうん、なるほど。ズバリ上位の選手とやりましたけど、具体的に何かタイムとか順位とかで、はい、今ここで目標ってありますか。なんかそうですね、まあ、やっぱもう UTMB の目標は、まあ表彰台に、表彰台に、うん、立つ、はい、っていうのが一つ大きな目標として、はい、挑みたいなと、はい、大瀬さんと昨日話したんですけど、ああ、22時間半を目標にと、はいはい、彼言ってましたけれども、まあ、上回りそうな感じですかね。どうでしょう。まあそうでしょうねとか言って。先輩としては、まあ、大瀬には負けたくない。大瀬は負けたくない。あと、まあ、ね、まあでも、うん、まあまあ、大瀬も大学の後輩で、はい、大学生の頃からずっと、まあ、競ってるんで、はい、まあ、大瀬と、ね、一緒に競いながら、はい、まあ、2人で、まあ、切磋琢磨しながら上位を目指せたらいいなというふうに思いますね、うんうん、ちょっと話変わって、これ終わった後はまた翌週またなんかすごいチャレンジが控えてるって聞いたんですけど、トランスアルパインイランっていう、はいはいはい、
山田拓也と2人チームで、はいはい、あのチーム戦、チーム戦です、ね、はい、7日間2人1組の、はい、ステージレースなんで、うん、6ステージ6日間6回あ7日間です7日間7日間です、はい、今回7日間、はい、じゃあ結構長丁場ですね。長丁場ですね。休みながらっていうことはあるんだろうけど、それにしても連日だから、ね、そうなんですよ。だから、まあ、MB100 マイル走った後に、はい、中5日、はい、3日、はい、で、はい、トランスアルパインラン7ステージっていうのが果たして自分の体がどうなってしまうかっていうのもそれも一つ楽しみそうです、ね、どれぐらいボロボロになっちゃうんだろうみたいな。どっぷりヨーロッパアルプスに浸るこの2週間ぐらいになりますね、はい、そうですね。いやもう9月12日に帰国予定なんですけど、はい、まあ、帰国した時にはもうボロボロになっているんだろうなっていうそのボロボロ加減が今ちょっと楽しみちょっと話外れるんですけど、はい、また派説ネワスでも出られます。もちろんもちろん出ます、ね、もちろんもうしっかりその後休んで、はい、ということですよね。 そうです。そしてまたご自身のプロデュースの、そうですね、 FTR100、FT50 イベント続きますから。そうですね、お忙しの皆さんです。そうですね、故障したり体調壊したりできないですということでね、あのもうこちらにいらっしゃってもいろいろその辺のお仕事もなんか手が離せないみたいですけれども、明日の、ね、金曜日から、はいはい、あほぼ1日が、ね、はい、あのこの UTMB のコースを楽しんで、で私もおそらくちょっと後半から、はい、土曜日に入ってから皆さんの有志をお伝えできると思いますので、はい、皆さんで応援していきたいと思います、はい、頑張ります。楽しみしてます。よろしくお願いします。